皆さんが座っているとき、愛犬がわざわざ足の上に乗ってお尻をくっつけてくることありますよね。これ、実はこの人は自分のものだという所有権を主張する行動なんです。自分の匂いをあなたにつけることで周囲にアピールしているわけです。また、あなたのぬくもりを直接感じることで深い安心感を得ようとしています。愛犬が足の上に来たらたっぷり甘やかしてあげてください。もっと愛犬の秘密を知りたいならフォロー